長、 A 班そっちの最終点検よろ。 C 班ごめん、この廃材そっちに逃がしといて。あれ、あんたまだ帰ってなかったんだ。何、どうしたの？お使い頼まれた子供みたいな顔してるけど。チエル、そんなことやるんだ。わざわざご苦労っすわ。ま、あいつらしいけど。オッケー、いいじゃん。したらこれ全部片付けたらうちも合流するっつっといて。あれ、ちょっと待って、え、なんかこの辺ピカついてない？何何何何この光。てか覚えある気味だわ。なんだっけこれ。いらっしゃーせーって、なんだあんたか。お疲れ。今日またヘルプ入ってくれんだって？うち昼晩で5時までだから、もう上がるとこ。そんじゃあと閉店までよろっすわ。え、あー、アストルム、うん、インするかもだけど、今日はだいぶ遅くなるかな。このあと家のご飯作ったり、学校の宿題的なのもあるし、まあ、あと他にもいろいろあってさ。まあね、逆に言えば充実してるって感じ。そんじゃ。してて気づかなかったわ。音楽ガン流ししてたし。てかさ、あのさ、大声上げながら背後追走すんのやめてくんない？びっくりして萌えキャラみたいな声出ちゃうとか以前の問題で、シンプルな身の危険感じてゾワッとしたわ。不審者的な意味で。何してんのって見ればわかるくない？いいけど、逆にこれランニング以外の何に見えんの？そう、基本的には毎日走ってる。うん、いつもだいたいこんぐらいの時間かな。まあ、学校だのバイトだの家事だのの後ってなると、どうしたってこんぐらいの時間にはなるよね。お、まあそうね、大変っちゃ大変なんだろうけど、どうだろう、子供の頃からずっと続けてて、すでに慣れてるっていうか。あ、偉いって何が？なんで？普通でしょ。だって別に誰かのために走ってるわけじゃないし。いや、トレーニングっていうか、なんだ、ファッション的に？うちの趣味だと体締まってた方のがかっこよくはまるからさ。しゃあないのよ、自分のこだわり。てか別に基本体動かすの嫌いじゃないし、気晴らしっていうか暇つぶしっていうか、そんだけ。まあね、そりゃだるい日もあるけどさ。でもこういうのって一度始めちゃうと逆に継続しなきゃもったいないって感覚になるんだよね。勤労バイト少女は体が資本だし、健康でなきゃね、家族に迷惑かけたくないし。そ、うん、じゃあ素直に褒められとくわ。ありがとう。そうだ、あんたも始めたらいいんじゃない？ランニング、最初たるいかもだけど、やってりゃそのうち慣れるよ。始めちゃえば意外とそこまでじゃないし。超テンション、それ絶対始めないやつじゃん。しゃあないな。したら慣れるまでうちが監視するわ。つうわけで
トリマ明日この時間にここ集合ね。いや別れ、一緒に走ってあげるっつってんの。ん？何？なんか文句あんの？ま、楽しいと思うよ。たまには二人で走ったりとかって。しんないけどね。はい、お疲れ様。あんたが今見てたのは夢みたいなものよ。起きたら全部忘れてるから、今は気にしなくていいわ。それにしてもクロエって、あっちでもこっちでも普段はだるいとか面倒いとかしか言わないのに、本当に大事なものを守るための努力だけは怠らないのね。もしかして逆なのかしら。大事なことのために努力してるから他のことに使うリソースを節約してたりとか。ま、それは美談が過ぎるわね。あれは単にあの子の性格よ、性格。ちょっとひねくれてて車に構えたがるところがあるけど、根は真面目でとっても心の優しい頑張り屋さん。それがクロエっていう子なんだわ。しんないけどね。あれ、なんこれ、またうち寝てんじゃん。くぅ、もういいわこのパターン、飽きたわ。ああ、例によってなんか変な夢見たのに、なんか全然覚えてないし。ほら、あんたもおきれい。で、何の話だっけ。高野菜？ああ、そうだ、高野菜ね。ああ、いいじゃんそれ、行く行く。うちらせっかく居場所守ったんだから、もうちょっと勝利の余韻的なやつに浸りたいと思ってたんだよね。まあ、こういうのあんま言いたくないけどさ、強いて誰かさんたちの言葉を借りるなら、仲良し部は永遠に不滅つって。ダッサ、ウケる。まあいいけど、なんでも。てかめっちゃいいけど。